はい、どうもおかしです、ね、今回はチームデスマッチサブマシンガンでやっていきます。クーだっていうのかな。あ、こちらの武器ね、結構ねブレが激しいように感じますね。なん で、ね、サブマシンガンね、今作グリップ出るのが遅いんですよ。結構延べで50キロ100キロぐらいしないと多分出ないんじゃないかな。なんでだからね、最初レベル上げがちょっと正直若干めんどくさいですね。はい、SMG がいい感じに使えるようになるまでは。今ようやく初グリップ出たんで、グリップありでやっていきますけど、 AR はねグリップなくてもそんなブレがないです。ただ相変わらずね、最初はストーカーがないんで、それまではちょっと大変なんじゃないかなというね。うわーマジか、何あれ、レンスナ横にいるね、こっち。ちょっと横、あのレンスナ怖いんで逃げますか。個人的にね、BO3 のスナイパーね、すごい難しいんですよ。嘘やん、 BO3 のスナイパーめっちゃむずくて、多分ね、BO2 に一番個人的には似てるんじゃないかなという。今度ね、またスナイパー使ってみたみたいな動画でちょっとまた詳しく話そうと思うんですけど、忍者さんもね、ちょっとこれは BO2 に似てるかなーつって、ゴースト AW 出身の人はちょっとね苦労すると思いますよ。だいぶなんかね、覗いてる間のエイムの寄せ方っていうんですかね、それが早いんですよ、だいぶ。おっとおっとおっと、ノー、なんかねAW ほどはジャンプ力ないからさ、越えられる壁と越えられない壁がちょっと分かりづらいわ。あれ、いけるっぽかったじゃん、なんか何あの反り立った壁みたいなシステム。ちょ、悔しいちょっと俺に、オラにジャンプ力をっていう感じのあのね、謎の死に方。あ、待って、タイミング悪い、タイミング悪い。ちょ、仲間カバー入って、ヘルプミー。おっと、低空ジャンプ。あれ、いないぞ。いるわけ、いるよな、そりゃ。コンカッション食らってんもんな。で、最初ね、みんなコンカッション2個持ちスタートなんですけど、T マスク的なのがないんですよ。T マスクがないってことは、コンカッションもろに食らうんで、もうやばいっすよ、コンカッション祭り。ドミネとか行ったら爆発物とコンカッション祭りでしたよ、最初。フラジャケもなければ T マスクもない。じゃあ、お前ら動けないだろう、みたいな感じで。あれはちょっとね、きついね、最初は。序盤はすごい辛い思いをすると思いますよ、みんな。だからね、先にベータでレベルを上げて、フラジャケをね、アンロックとか T マスクアンロックみたいなのをちょっとしたいよね。待って、後ろから撃たれてんだよなぁ。あと1キルで UAV だったのに、押しテンペされた。これテンペストっていうのはですね、なんか殺すと周りが感電するみたいな、周りにいる敵が。ただね、結構これ弾が出るまでが遅いんですよ、ちょっと。だからちょっとね、クイックショットぐらいの気持ちで割と綺麗なエムで早めに打たないと。あ、うん、あー、テンペスト発射できず。そうなんですよ、今のタイミングで発射できないんですよ。なんか一瞬チャージしてピュンみたいな感じで打つんで、だからちょっとね、使いこなしにくいスペシャリストストリークっていうか、あれなんじゃないかなって思いますね。どこ？どこにいんの？どこで撃っちゃってんの？赤点ついてるね。裏取りたいな。まあね、スペシャリストストリークはね、これがズバ抜けて強いっていうのはまだ個人的には見つけれてないですね。オッケー。レンスナだべ、これ。出た、レンスナ。ちょっと使ってみる？初レンスナイエー、レンスナイエーしたいけど敵が来ない。相手2枚、いや、それはなえる、それは良くないと思うよ。カットで繋ごうか。いたよね、危な。 UAV もない。 UAV 出たのありがたいでしょう。 OK、 ブレないね。これ裏取れんじゃない。オッケー、裏取れたね、ゴチ。さあ行きますか、ヘルストーム。いいよ、相手途中参加いいね。行くよ、この辺に。あー、死んだか、敵死ぬな、敵死ぬな、まだ生きてろ。あー、やばい、ゼロキル。それはちょっと悔しいね。敵はどこだ、足音はしないね。おっと、何を食らった、あ、いた。オッケー。シェイクオフ。シェイクオフって何ですか？さあ、もうそろそろでかいキルスト出るよ。オッケー、出た。
結構でかい。あ、タロン、タロンが出ない。どこ行った？中か。さあ入りますか。オッケー、アシストナイス。ちょっと待って、タロン使いたいね。タロン日和だよこれ今。さあ敵が乱入してきてくれてありがたい。さあ行きますか。長押しでタロンを操作。おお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 お。敵が目の前で湧くぞ。これがクソリスだ。しれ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 。お前もだ。しれしれしれ。お、やばい。なにこれ、なにこれ。目の前で敵が湧くクソリス。そしてタロン強え。こんなの、え、やばい。こんな無双あり？こんなんダメでしょ。ほら死ね。あー、壊されたんご。それは悔しい。やったぜ。いや、無双でしたね。26キル6です。キルレ 4.33 というね。いや、タイトルにねプロゲーマーとか書いてあるだけあって、いい試合できたんじゃないですか。これはちょっとね、途中前半敵が2人になっちゃってカットした部分もあるかと思いますがね。いや、すごい楽しいですね。皆さんもぜひね、タロン出したらもうクソリスをガンガンに攻めてクソリスですよね、あれは。正直ね、言っちゃ悪いけどね。まあベータ版なんでね、ちょっとアップデートに期待しましょう。以上です。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。チャンネル登録とコメントお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。また見てね。バイバイ。